某超有名インフルエンサーさんとのスペシャルコラボでございます。これだけのインフルエンサーさんなのにご本人が出たことないんですよ。これ史上初でしょ。いやそう。はい、飼い主さんです。すごい、お願いします。初めまして。猫ちゃんたちと遊びたいと思います。はい、おはようございます。おはようございます。ムニちゃんは今目の前で朝ごはん食べてるんですけど、某超有名インフルエンサーさんとのスペシャルコラボでございます。はい、最近コラボ多いね。そうだね、なんだか知らないけどね、嬉しいよね。 TikTok でほぼ100万人いるインフルエンサーさんなんですよね。で、もう YouTube でも3、40万人いるよね。いらっしゃる、いらっしゃる。すごいよね。すごいね、うん、本当にね。今日僕ら大阪来てるんですけど、ちょっとホテルに今泊まってるんですが、迎えに来てくれてんだって、今ロビーまで。車でね、暑いからって言ってね、迎えに来てくださって、本当に優しいですね。めちゃめちゃ優しいですね。で、そう、で、この人ね、これだけのインフルエンサーさんなのに、ご本人が出たことないんですよ。主役はなんとね、猫ちゃんなんですよね、実はね。もうこの時点でピンときてる方もしかしたらいるかもしれないですが、猫界のインフルエンサーの中では結構な有名人な方だと思うんですけど、なんと今回このムニオチャンネルでは、まあ、顔はねちょっとモザイクとかで隠すかもしれないんですけど、その飼い主さんがなんと出演してくれるらしいんで、これ史上初でしょ。僕出たことありません。でも特別に顔だけモザイクだったら、声だけだったらいいですよってやばいよねこれ本当だからこのねインフルエンサーさんのファンの方はマジで見てほしいですよね。で、まあ、ちょっとね出演してくれる理由とかもねいろいろあるんで、じゃあ早速準備して合流したいと思います。はい、モーニーモーニーモーニーを。はい、着きました目的地に。はい、今日僕らが来たのはなんと甲子園でございます。ほら甲子園後ろに見えます。そう、めっちゃリアルタイムだけど今甲子園だからね。8月暑いよ。そう、昨日ムニママの実家で甲子園テレビで見てて、残念ながらね関西のね強豪の報徳高校ね負けちゃったんだよな。逆転の報徳なのにね。惜しかったね。まあでもすごいいい試合でしたね。今日ここに来た本当の理由なんですけど、はい、ムニママの方からじゃあ説明してもらおうかな。はい、実はムニパパがずっと言っていた有名な TikToker さん、その名前はツナマヨの親バカ日記さんです。おー、知ってるよ。俺でも知ってるよ。あ、知ってるよね。おー、めちゃめちゃ有名や。猫ちゃん好きな方だったらみんな知ってる TikToker さんだと思うんですけれども、猫ちゃん好きは多分みんな知ってんじゃない。うん、知ってると思う、ね、うちの妹も知ってたし、ペット飼ってたら知ってんじゃないかな。そうだよね。ねすごいよ。うん、でその方とのコラボ、ね、どういう経緯なの。いや、それが説明すると長くなるんですけれども、実はツナマヨさんが猫ちゃんを救う NPO 法人を立ち上げられていて、猫カフェとラーメン屋さんを作ったんですよ。はい、その猫カフェとね、うん、ラーメン屋さんのね収益の一部をね、うん、NPO 法人としてあの保護猫活動に充てるんだけれど、うん、そのカフェとラーメン屋さんの看板を今回書かせていただくんです。すごいね。まあでもなんかその経緯とか いきさつとかいろいろあると思うんで、まあ、とりあえずねもうご本人のお店目の前にあるんで、じゃあ早速行ってみましょうか。はい、行ってみます。ムニちゃん、ニャンニャンに会いに行く人。はい。よし、じゃあ行こう。行こう。ツナマヨさんの飼い主さんとこ行くよ。ツナとマヨちゃんだよ。こちらの店舗になります。おー、麺とカツオの物語。はい、人類皆麺類系列来ました。はい、そうです。人類皆麺類系列さんで監修されているラーメンを味わうことができます。で、2階が猫カフェになってます。これ上の絵すごいね。あ、本当ありがとう。これ誰描いたの。はい、私。マジでやば。はい、描かせてもらいました。もうすでになんか仕込んでんだ、じゃあ。そう。今日は何、店内の絵も描くの。そう、今日はね、やっぱ店内がねちょっと寂しいんだって、うん、少し色をつけてあげたいなって思って描かせてもらいます。俺はその間何してたらいいの。ムニパパはその間ムニオと遊んでもらったり、ちょっとお手伝いをしてもらえたらなっていうふうに思います。全然手伝うけど、なんかすげえ手持ち無沙汰になりそうだ。うん、大丈夫。多分ねワンポイント書くぐらいだからね。あ、じゃあ俺がワンポイント書けばいいの。ダメ、やめて。ね、うん、ダメやめて。俺だって書けるわ。いや、なんか猫か何かよくわからないものができるからダメ。そうだな。でもパパの絵はみんなを幸せにする。犬描いてって言われてキリンって言われたからな俺。首伸ばすからやろ。よし、じゃあ店内入りましょう。はい、うん、ちょっとね今ねまだね絶賛施工中なの。だからそうだよ、ね、ちょっと足場とか悪いかもしれないけど気をつけてください。はい、入ってみます。失礼します。失礼します。ありが
とうございます。はい、こんな感じでね。リアルだな。でしょ。1階はラーメン屋さんになってます。はい、だからここがちょっとまだ完成してないけど厨房になります。はい、で多分ここがカウンターで、ここ椅子に並んでここで食べるのかな、はいはいはい、って感じです。はい、これもね、人類みんな麺類系列のあのもっちもちの太い麺の美味しい醤油だしとカツオだしと煮干しだしのラーメンが食べれます。これ2階あるの。そう、2階が猫カフェになります。あ、猫カフェもあるんだね。そうで、ここのあのラーメン屋さんの目的が、フラッとラーメンを食べに立ち寄った時に、あ、保護猫さんのカフェあるんだ、で保護猫ってどんなんなんだろうっていうのを感じてもらうために2階に猫カフェがある、うんうんうん、じゃあ早速行ってみようと思います。1階がラーメン屋で2階が保護猫カフェってすごいなすごいよね。やっぱラーメンって結構フラッと立ち寄れるじゃん。だから結構いろんなお客様がどんどん入れ替わり立ち替わり入っていくんだよね。本当にたくさんの方が来てくれるから、その方たちがみんな保護猫のことを知ってくれたらすごいいいよね。今から2階の猫カフェに入ろうと思います。出品をしちゃう。これも恐竜なの。はい、こちらが2階の猫カフェスペースになります。すごい。ここにね、たくさん保護猫ちゃんたちが来て遊べるようなスペースになってます。で、お客さんと触れ合えるんですね。だから1階でラーメンを食べたら2階にぜひ立ち寄ってください。で、こちらにいらっしゃるのがムニオくんですね。保護猫されたんですで、なんと一緒に遊んでくださってるのが、はい、砂マヨ親バカ日記さんの飼い主さんです。はい、すごい。お願いします。はじめまして。はじめまして。いや、これレアですよ。はい、そうです、初めて。はい、まあ、あの顔をね、モザイクしてるとは言って、はい、多分初めてですよね。初めてです。動画に出る、はい、やばいです。動画に顔が出るの初めて。ムニオチャンネル初めていただきました。はい、ありがとうございます。はい、とんでもないです。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。ムニオと遊んでくれて、はい、恐竜がめちゃめちゃ好きなんですねすいません、猫じゃなくて恐竜だらけですからね、はい、でも猫ちゃんすごい好きなんです。猫のこと好きなんですよ。そう、ニャンニャンに会えるって喜んでました。はい、あー、なるほどなるほど。ぜひね、うちに来ていっぱい遊んでください。本当に、なので今回は今からなんと砂マヨさんのお家に伺って、猫ちゃんたちと遊びたいと思います。すごい、よろしくお願いします。それ多分視聴者の皆さん見たいと思います、はい、あの猫ちゃん好きの、ね、方もたくさんいらっしゃると思うんですけれども、あのツナちゃんとマヨちゃんも会えるっていうことで、私も今ドキドキしてます。楽しい。ムニオチャンネルの視聴者の皆さんも知ってると思うし。そうだよね、うん、嬉しいですね、うん、であれば本当に嬉しい限りです、まあ、ちょっとね、お家にお邪魔していろいろなんか今回 のコラボというか、うん、まあ、お仕事ご一緒させていただけることになった、うん、まあ、経緯とかいきさつとかについてもいろいろ話したいので、はい、まあ、僕もそれ聞きたいので、はいはい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。モーニモーニモーニオ。はい、それではツナマヨさんのご自宅に到着しました。多分 YouTuber でツナマヨさんのご自宅に来る人も初めてだよね。そして初めてっておっしゃってたし、ツナマヨさんも初めてこの3歳ぐらいの子供と触れ合ったんだって、うん、だからすごい新鮮っておっしゃってました。そうだよね、うん、お、うわー、来たー。いつも TikTok で見てる。かんない、たまに。あー、かわいいねー。にゃん、かわいい。わーかわいい。わーかわいい。ムニちゃん、ちっちゃい子でしゃべって。はじめましてって。ムニちゃん、こんにちは。こんにちは。こんにちは。やっほー。見て、メメだ。メメあるね。うん。にゃんにゃんの。お名前は何ですか。ツナです。ツナくんですよ。やだ、かわいい。あの、猫界のスターのツナくんです。だって、おとなしいね。スターなの。こっちも猫がいた。うん、いっぱい猫してるのかな。あ、でも緊張してる。ゆっくりゆっくりで、本当に。なでなでしてあげてみて。ね、こんなこと言っといて近づくと怖がる。分かった。ちょっとなでなでさせていただきますね。はい。つなくん、可愛い。可愛い。こんにちは。声出してる。怖くないよ。声高いんですよ、つな。可愛いね。顎とか触られるのが好きですね、つなは。ほら、やっぱ猫ちゃんってそうなんですね。男の子です。男です、男です。男です。はい。つなくんだね、じゃあね。つなくん。つなくん。大きいね。大きいですか。動画で見るよりもなんか確かに大きい猫ちゃんだと思ってたけど、はい、最近ちょっと一回りまたいい太り方をしてますね。あ、健康、うん、やっぱね、やっぱ病気にならないよ、こんなに大きくなったらね、健康でいて ね、うん、相方はね、今ね、頑張ってるからね動画で見たよ、ね、もしかしたら輸血するかもしれないって言ってたからね。そうだね、うん、応援してるんだよね。本当良くなるといいね、本当ね、うん、そう、ね、こんな大変な時期にありがとうございます、ね、こんな大変な時期にありがとうございます、はい、いえいえ、とんでもないです。本当に優しくて。この子は何ちゃんですか。この子はトモコと言います。トモコちゃん、はい、かわいい。
にゃめちゃめちゃ顔小顔で美人ですね。あ、美人さん本当だね。あ、でもこうやってうにゃうにゃ言ってますけどめっちゃ撫でられるの好きなんで。すごい目が綺麗な猫ちゃんだな。警戒が解けてきた。あー、よかったよかった。撫でたら警戒解ける。抱っこいけますよ。この子いいですか、はい、全然私仲間だと思われたんで。かわいい。お似合い。あ、癒されてる。お似合い。癒されてる。飼う。飼う。大きいの入れるよ。すごいなんか目がねすごい綺麗。まん丸で。美人さん。うん。ものすごい目が綺麗な猫ちゃん。ムニちゃん、ニャンニャンだって。本当こんな可愛い猫ちゃんが9匹くらいいるんですよね。今度は大きいツナちゃんだ。トモコよりかなり重たいので。はい、ありがとうございます。はい、おお、ツナちゃんで、ツナちゃん。重っ。可愛いよね。ほら見てください。ツナちゃんも目がすごい綺麗。うん、保護猫に。もともとは保護猫なんですよね。そうです。はい、譲渡会に行って、応募して、審査通って譲渡していただいたっていう。いやもう審査落ちないでしょ。もうね、今となってはもう一番。でもその当時は僕出会った時、ツナが一番最初に、あのお家に来た猫なんですけど、当時一人暮らしで、はい、男性一人暮らしで20代とかってやっぱり結構審査落ちる方が多かったりもするんですけど、まあ、その時当時その在宅でできる仕事だったので、お家に結構滞在時間が長いのでっていう形で保護団体様に了承いただいて譲渡していただいたっていう感じですね。そうなんですね。綺麗な猫ちゃんで、なんか保護猫ちゃんって耳がねこうなんかなくなってたりとか、そういうそうですね、うん、とかよく YouTube とかでは見てたんで、こんな綺麗な、はい、ね、耳がカットの猫ちゃんは避妊去勢済みっていう証なんですよ。あ、そうなんですか。そうなんですよ。TNR って言って、その野良猫が繁殖しないように避妊去勢とかをして、その避妊去勢してる猫ちゃんとしてない猫ちゃんの区別をつけるために耳をカットするっていう意味で。そうだったんですか。桜耳って言われるんですけど。そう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 、はい、勉強不足でした。いえいえいえ。抱っこの仕方合ってます、これ。あ、全然大丈夫ですよ。なんかムニオと同じ感じで抱っこしてて、はい、こう下にこうってなると思うんですけど。あ、重いです、はい、この子は。ダーンって。ムニオくん、ムニオくん、はい、猫ちゃんだよ。あ、かわいい。あれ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 、怖いね。大丈夫大丈夫、怖いね。やめとこうか。こんにちはって、にゃんにゃんって。お、来た来た。あ、ちょっと来た。大丈夫だ、怖くないよ。首じゃない。怖くないよ。触ってみる。触らない。やめて。怖いんだ、やめとこっか。こんなに可愛いのに。こんにちはって。ツナも初めてのあれだよね、子供さんとね。あ、ほら気になってる、気になってる、気になってる、ちょっと気になってる。可愛いんだけど近づくとちょっと怖いんだよな。でも全部の動物そうなんで、ムニオ大好きなんですよ。いつもニャンニャン、明日ニャンニャン会うって言ってたんですよ。本番に弱いムニオ。歩み寄ろうとしてるんですよさっきから。ねえねえ、ほら見て見て。あ、来た。こんにちは。可愛いんだ。こんにちは。遊んでもらう、それか。おもちゃ好きやん。遊んでもらおう。にょーん。にょーん。これ見て。これもにょーにょーやってごらん。もうむいちゃんにょーにょーやってみな。うわ、すごい。これで遊ぶんですか。そうそうそう。なんか横移動でなんかさ、エモーで動くみたいな感じが好きです。こうだ。無視された。無視された。モニちゃん、ほら頑張れ頑張れ頑張れ。お、頑張れ頑張れ。お、打ち解けてきたんじゃない。いけいけいけ。よしよしよし。お、ほら気になってる、気になってる。気になってきた、気になってきた。モニは頑張れ頑張れ。お、いいね、遊んでるね。遊んでる。いいよ。お、来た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 。寄ってきたぞ。これは相手にされてませんよ。相手にされてないパターンですね。あ、でもムニオが慣れてきました。やばいやばい、ムニママが。いいね。あ、ムニオ慣れてきたね。よかったよかった。最初と比べると全然違うわ。お水飲んでるね。いいね、動物好きがいいと思うよ。モーニモーニモーニオ。
はい、じゃあ改めまして、ツナマヨさんの飼い主の名前は言えないんですけどツナマヨさんの飼い主さんの方に今日はムニオ YouTube に出ていただいてます。本当にありがとうございます。ありがとうございます。こちらこそ本当にありがとうございます。ありがとうございます。お家までねご招待いただいちゃって猫ちゃんたちもみんな可愛いですね、うん、今抱っこされてるのがツナくんです。はい、そうです。猫界のスターツナくんです。可愛い。かわいい。ちょっと休憩する。じゃあちょっと抱っこしてる猫ちゃん変わりましたけども、はい、ここからねいろいろ今回お会いさせていただいていろいろご縁をいただいた経緯についてね、うん、ちょっとお話ししていきたいっていうふうに思います、はい、でムニオチャンネルをご覧になっている皆様はもしかしたらツナマヨちゃんのこと知ってる方も多いと思うんですけれども、知らない方もいらっしゃると思うので、まずはちょっとツナマヨさんに自己紹介していただこうかなっていうふうに思います。はい、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ちょっと一回休憩しようかね。猫チェンジしようかね。猫チェンジ、猫チェンジタイムしようかね。ね、いろんな猫ちゃんやっぱ知ってもらいたいしね。そうだ、猫チェンジ、はい、いってらっしゃい。さっきのともこちゃんでした。あ、ほら、はじめます。美人さん来た。スマートな方が来ました。あ、ベンガルだ。初めてです、私ベンガルちゃん初めて。すごい美人さん。一番長男ですね。ビジュアル担当やもんな。あ、確かに確かに。シュッとしてる。ベンガルちゃんを抱っこしていただきながら、これは名前なんですか、はい、ロディと言います。ロディちゃん、うん、はい、長男のロディです。ロディちゃんですね、はい、じゃあロディちゃんを抱っこしていただきながらちょっと自己紹介をしていただこうかなと思います、はいはい、私ツナマヨの親バカ日記の飼い主でございます。もともと3年前からツナとマヨを自宅で飼っていまして、今年の1月に妻の方と同居することになりまして、もともと妻の方で7頭猫がいたんですけど、7頭とうちのツナマヨがガッチャンコして、今猫ちゃん9頭と、なるほど、はい、夫婦で住んでおります。もうすぐですね保護猫ラーメンカフェの方がオープンするということで、そちらの方も同時に進めて YouTube、SNS しっかり TikTok であったりいろんな活動をさせていただいております。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ツナマヨの親バカ日記さん、本当にたくさんの方から応援されていて、うん、フォロワー数も、あ、もうムニオチャンネルは比じゃないけど多いんですよね。とんでもないです。はい、恐縮です。本当にいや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 、はい、実は私たちも保護犬カフェとか行ったりして、はい、ちょっとペットショップってこんな業態なんだとか、はい、結構思うことがあって、で、もうツナマヨさん その保護猫の活動、はい、NPO 法人の活動に共感して今回コラボさせていただきたいな、はい、ぜひって思ったんですよね。はい、ありがとうございます。あ、いえいえ、ありがとうございます、はい、でも世の中は結構保護猫とか保護犬とか知らないって言った方も多いと思うんですよね。だからちょっとその辺の話を実際に保護猫活動をされている方の立場として現状を少しお話しいただければ嬉しいなって思うんですけれども。わかりました。はい、お願いします。はい、結構まあ猫ちゃんワンちゃんが主に人間と、まあ、生活している動物ではあると思うんですけど、僕の感覚ではあるんですけど、やっぱりまだ保護犬保護猫を知らないっていう方も多くて、最近やっぱ SNS の、まあ、発展によってかなり認知は出てきたんですけど、やっぱりペットショップからワンちゃん猫ちゃんを購入するっていう方は結構多いとは思うんです。ただ別に僕はそれ自体が悪いとかは一切思ってなくて、やっぱりペットショップの裏事情であったりだとか、まあ、それを利用して何か悪徳なことをするのは僕もかなり反対ではあるんですけど、ペットショップで購入される方自体は特に別に僕は何も悪いとも思ってないですし、まあ、それも選択の自由ですしいいとは思ってるんです。ただその裏でどんなことが起きてるのかっていうのは皆さんに知ってほしいとは思ってて、もちろんペットショップがあるから保護犬保護猫が生まれるっていうわけではないんですけど、一番の原因っていうのはやっぱり捨て猫なんですね。はい、避妊去勢が終わってない、もともと家で飼われてた猫ちゃんを捨てるっていう人間の行為自体がそこで繁殖を生んでどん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 増えていく、うんうん、猫とかの増え方って尋常じゃないんですよ。そうですよね、はいはい、2頭例えばオスとメスがその場にいればもう本当に尋常じゃない増え方をするんですよ、うん、3年も経ったら普通に100頭200頭全然超えますし、うん、まあ、僕がそもそも保護猫活動をしたいと思ったのは、うん、ツナに出会ってからなんですけど、うんうん、はい、一番の最初の経緯は猫カフェにまあフラッと寄って、うん、そこで猫にどっぷりハマって
まってしまったっていうのはあるんですけど、うん、まあ当時その僕も家でするお仕事をしてたので、あまりそのなんか人間と触れ合って仕事するみたいなこともなくて、結構猫に癒されてて、結構僕の心も救われたっていうのはあったんですよ、うん、綱とかマヨにその当時なんていうんですかね、そこで保護猫に興味を持って、まあ、こういった綱とマヨとかってたまたま僕と出会ったっていうだけで、同じような境遇の子で全然あの誰とも人間も出会えない保護猫ちゃんっていっぱいいるんですよね、うん、なのでまあそういった子たちも含めて恩返しとかっていう、まあちょっと言葉が適切か分かんないですけど、僕も猫に助けられた、心が救われた部分もあるので、ちょっとでも綱とかマヨ、まあ他の子たち以外にも少しでも幸せが訪れるようにっていう形で保護活動を今してるっていう感じですね、はい、そうですよね、はい、保護猫の活動ってそんななんて言うんでしょうね、軽い気持ちは絶対できないですよ ね、はい、責任も伴うし、はい、その自分のなんて言うんでしょうね、思いを突き動かしたのがもう恩返しをしたいっていう気持ち、そうですね、ということなんですよね、はい、単純ではありますけど、猫が好きっていう一心ですかね、本当に今の時代こう言って SNS の、ね、配信もできる時代になったんで、はいはい、もうそういう保護猫とかそういう思いが拡散されやすい時代になったから、はい、本当に良かったですよね、そうですね、助けられてます、うん、本当に SNS には、はい、本当ですよね、はい、どうにかしたいっていう思いと、はい、恩返しをしたいっていう思いで、まあ、NPO 法人立ち上げられて、はい、あのもう奮闘されてると思うんですけれども、はい、その中でクラウドファンディングを私見させていただいたんですよ、はい、うんうん、そうありがとうございます、でぜひあのご協力させていただきたいって思ったんですけれども、はいはい、そこでクラウドファンディングのお金を集めて作られたのがラーメンカフェ、そうですね、さっき言ったね、うん、そうそう、はい、さっき行かせていただいたね、でなんでラーメンなのかなって言ったところもちょっとご説明いただけたら嬉しいんですよ、みんなね、そうカフェとかそうケーキとかになっちゃいそうじゃん、そこであえてラーメンを選んだ理由っていうのもちょっとお伺いしたいなって思います、はい、大前提として保護猫活動にはたくさんのお金がかかるんですよね、一頭保護するのにもやっぱり避妊去勢、はい、飲み谷の除去、ワクチン、例えばお腹に寄生虫がいたりとかしたら駆虫薬とか、結構保護猫ってそのお腹の状態が悪かったりして寄生虫とかいること多いんですよ、はい、あの虫とかなんかヘビとかいろんなもの食べちゃって寄生虫がいるっていうことがあって、はい、でそれの、まあ、駆除とかいろんなお金がやっぱかかる中で、やっぱり持続可能なものにするにはどうしたらいいのかっていうのが大前提にあったんですよね、もちろん一番最初僕も保護猫カフェっていう頭でいたんですけど、保護のカフェで利益を出してっていう猫を救うっていうモデルを考えてはいたんですけど、いろんな保護猫カフェさんに正直行って、僕もいろんなとこに足を運んで、いろんな現状とかいろんなお金事情とかも聞いて自分なりに勉強した結果、カフェで売り上げを立てて、その余ったお金で、残ったお金で保護活動するってなるとちょっと苦しいのが正直な理由ですね、はい、正直に言うと保護猫カフェの売り上げからもちろんあのできることはできるんですけど、それが僕の中で今後 3,4 年とかもっと長く持続可能なものにするのが僕の中でちょっとビジョンが見えなかったんですよね、いろんな話を聞いて、もちろんあの自分のできる範囲内でしっかりされてる方もいるので、すごいそこは尊敬僕もしてるんですけど、はい、なので何か猫保護猫と組み合わせしてしっかりと売り上げが立って持続可能なものにするにはどうしたらいいのかなって考えてる時に、人類ミラーメン類の松村社長に出会いまして、はい、大阪強烈ナンバーワンのラーメン屋の社長に出会いまして、この話をしたんですよね、はい、でその時に心よく引き受けてくださって、よかったら一緒にラーメン売りましょうと、ラーメンやりましょうっていうところから始まったんですよ、はい、まあ、かなり、ね、大人気のラーメン店さんの元ラーメンを出させていただいて、皆さんに気に入っていただければ保護猫カフェだけでなくラーメンの売り上げも活動に充てれるということで保護猫ラーメンカフェができました、はい、ありがとうございます、はい、だからラーメン店が流行れば流行るほど、たくさんの人に食べてもらえば食べてもらうほど、はい、保護猫を助ける活動費が増えるっていうことですよね、そうです、はい、おっしゃる通りです、そうです、ね、もう売り上げの一部をその保護猫の支援活動に充てられるっていうことです、
あ、全額です。あ、全額。はい、あのもちろんそのすごいバイト代であったり、あ、そうですよ、あのね、いろんな人件費とか経費とか、はい、保護活動とか、まあ、それによっていろんなお金がかかるんですけど、はい、もちろんラーメンの仕入れとかもいろいろかかるんですけど、そういったものを払ったものは全額。あ、じゃあ諸経費を払い終わった残りはもうすべて、はい、あ、そうです、猫ちゃんに全ベッドとか。はい、そうです。すごいね、素晴らしいね、はい、すごいのよ。今回はあの、はい、人類みなめんりの松村さん、うん、本当に熱い男なんですよ、松村社長。あ、ね、そうだね、そうそうそう、共感してね、こうやってね、お手伝いもしてくださってね、うんうん、いう方なんですけれども、うん、普通の人類みなめんりのラーメンではなくて、うん、今回ちょっと特別な点があるんですよね。オリジナリティですか。オリジナリティ出されてるんですよ、うん、そうですね、そう、はい、あのカツオだしを使ってるんですよね、はい、カツオだしを使うに至ったちょっと経緯っていうのも教えていただいたら、はい、ちょっと皆様が来店するきっかけにもなるかなって思うので、はいはい、ぜひ教えていただきたいと思います、はい、もしかしたら落胆されるかもしれないんですけど、はい、ツナとマヨに決めてもらいました。すごくないですか。いや、すごい、すごいよそれ。すごいよね。いろんな出汁を取る元の魚とかを並べて、うん、ツナとマヨにの前に置いてみて、どれを一番最初に匂うのかっていうのを実験したんですよ。そしたら迷わずカツオの方に行ったので、あ、じゃあこれはカツオ使おうと、うん、はい、で僕もカツオのラーメンすごい好きですし、はいはいはい、すごいツナとマヨには相性が。あ、でもそういうストーリーめっちゃいいと思いますけどね。そう、なんか猫ちゃんでね、カツオ好きでね、うん、そうなの、そうなの、カツオ以外にも煮干しとかもあったりして選べる感じに、はい、猫が好きな、ね、食材で、ね、出汁を取るっていう感じで、はいはい、めちゃめちゃいいと思う。猫にちなんでるからいいよね、はい、そうなの、面白いでしょ。猫ちゃんたちが好きなラーメンの味で、あと食べ終わったら、あ、猫ちゃんと触れ合えるんだって言って2階に上がって、その保護猫カフェで猫ちゃんと触れ合えるっていう楽しい、なんだろう、遊園地みたいな感じですよねになってますよね。すごいよね、はい、全部ね、ワンストップで。そ う, そうですね。でなんだったらその、ね、全部野球も甲子園で見れるし、はい、そうです。人通り多いから人気になりそう。阪神ファンの皆さん、本当に甲子園球場から歩いて1分なんで、うん、もう野球観戦前あとはぜひ。店名が麺とカツオの物語さんになりますので、うん、阪神ファンの皆さん特にぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。くださいね。はい。もーにもーにもーにを。最初に行ったね、うん、あのお店なんだけれど、実は皆様のクラウドファンディングで集めたお金で作られた店舗なんですよ。あ、すごいな。やっぱりね、ツナマヨさんの、まあ、視聴者の方々とかね、応援してくれる方々がやっぱ応援して出来上がった店舗って言っても過言じゃないと思うんです、うん、そうですね。そう、あのね、うん、確か1000万円を目標にされてて、はい、あの全然大幅に達成されて作られたの。すごいな、まあ、だから猫好きの、ね、人とか犬好きの人もそうですけど、やっぱり愛情がもう人間と同じだと思うんで、うん、やっぱね、冗談抜きで家族だと思うんで、うん、本当に、まあ、飼っていくと家族だから、うん、しかも保護猫じゃないですか、はい、生半可な気持ちでできないからこそ、やっぱり応援したいと思ってくれる、ね、うん、視聴者の方が多いんだなっていうふうに思いますよね、うん、だから本当にいい、めちゃめちゃいいストーリーだと思いますよ、うん、本当に。でもね、実はね、1階と2階で1000万じゃ経費が結構カツカツなのよ。あのいろんな店舗 の, あのお手伝いさせていただいてきたから、あの施工費だけでも全然、うん、あの2000万以上かかってるのをよく聞いてたから、これでできんのかなってめちゃくちゃ思ってたのね、うんうん、で最初お話しいただいた時は、わーすごいいいなって思って、私も絵描かせていただいたから頑張ろうって思ってたんだけど、途中で実はお金がございませんっていう話になっちゃったんですよね。なるほど、はいはいはい、でどうしようかなって思ったんですけれども、活動自体が素晴らしいし、もともとクラウドファンディングで応援したいなって思ってて終わっちゃってたんで、はいはい、なんかクラウドファンディングという意味で支援させていただきたいっていう意味で0円で今回書かせていただこうと思っております。本当にありがとうございます。いや、めちゃめちゃいいことだと思います。本当にそれはでもこの活動が広まったら嬉しい、うん、そうだね、皆さんに来てほしいです、うん、でなんかどっかでね、まあ、既存のね、大阪とかにある人類みなめんり系列の店舗もそうだけど、やっぱあの絵をきっかけにお客さんが増えたら嬉しいし、うん、今回に至っては
ね、まあ、保護猫の支援っていうのにつながったらすごい嬉しいよね、うんうん、だから今日はこの動画撮影させていただいた後はもう一回店舗に戻ってムニママが渾身の可愛い猫ちゃんたちを描くっていうね、うん、もうすでに看板とかはね、はい、もう書いてあると思うんですけども、はい、まあ、本当も甲子園からねもう何回も言いますけど甲子園から近いんでもう野球見たら必ず来ていただきたいですし、もうその一杯、皆さんが食べた一杯が保護猫の支援になるって思ったらいいじゃないですか。毎日別に、そうそう、俺近くにいたら毎日行くもん正直、うん、僕ラーメン好きなんで、南で行けるやつ美味しいからね。美味しい美味しい美味しい、本当に。いや僕正直ラーメンうるさいんですよ、はいはいはい、神奈川出身で、はい、もうラーメン大好きなんですよ、はいはいはい、でジンベエ村麺類のラーメン美味しい、麺が特に美味しいです、うん、で今回のカツオだしとかも気になるから、うん、今度ねお店が出来上がったらちょっと行きますんでありがとうございます。出来上がったらぜひ行かせてもらいます、はい、その時はムニオ一日店長よろしくお願いします大丈夫かな食べちゃうから食べちゃうよ、はい、だからラーメン大好きなんで、はい、あ、そうなんですね。そうなんですよ、ラーメン食べたいって言うんでいつも、はいはい、いやでも本当になんかね今日初めましてこうやって動画撮らせていただいてるんですけど、はいはい、この短い時間の中だけでももう猫ちゃんに対する愛情がもうひしひし伝わってくるんですよ、うん、本当ですか。もう猫の覇気が、はい、覇気がね、そこまでできないよ普通、本当にすごいなっていうふうに思います。だから僕も本当犬とかペットが好きなんで飼いたいとか思うんですけど、はいはいはい、やっぱ僕もね保護犬の方がいいかなって思ったりするんですけど、でもやっぱどっかで踏みとどまっちゃう自分もいるんですよ本当に大丈夫かなって、可愛いだけじゃ飼えないわけなので、はいはい、でもそれがねもう奥さんと一緒にねもう9匹もこうやって楽しくみんなで生活ねしてるのってすごいなと思いますし、はい、その上でねもう日本全国のね保護猫事情を良くしたいっていうふうに活動されてる方なんで、まあ、ちょっとまだまだ微力ではあるんですけど、ムニオファミリーもね一度ちょっと応援していきたいと思いますので、これからじゃあお店の方に戻って、はい、ムニママはひたすら絵を描きますんで、はいはい、僕は横でサポートしてます。みんな来ますように、来ますように、はい、いっぱい猫ちゃん描きます。はい、ではじゃあありがとうございました、はい、ありがとうございます、ありがとうございました、よろしくお願いします、はい、ではお店の方に戻ります、はい、こんにちは、君丸いねかわいいね、君のお家なのここ、かわいいね。ツナマヨさんのご自宅には9匹の猫がね、いるんでね。お家が大きいからいいね、君たち。うらやましいよ。本当に。快適だろうな。ムニママもここに飼われる。ヨシミって。保護していただく。10匹目ヨシミ。モーニモーニモーニオ。では今から、猫カフェのスペースの壁にデザインを描いていただきます。はい、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします、はい、もう完全にその壁は自由に使っていただいて大丈夫なので、いやあの思いっきり可愛くデザインしてもらえたらなと思いますので、はい、はい、よろしくお願いします。はい、猫ちゃんも楽しめてお客様も楽しめるように描いていこうと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、ムニママ仕事モードに入りました。よっしゃ頑張ってくれ。じゃあ俺は何かその絵描きながら片手で食べれる差し入れでも買ってくるわ、うん、とりあえず全集中の呼吸で描いてください。はい、じゃあ頑張ってね。早速猫っぽいシルエットができてきてますね。そうそうそう、あれはねこの縁の上に乗ってるっていうイメージなんだね。そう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 、色が塗り始められてます。ムニ、はい、ちゃんはスターバックスのワッフルを食べながら待機してますね。美味しいですか。はい、ありがとう。はい、猫ちゃん描くことないんだよね、いつも竜とか描いてくる急に可愛いなこういう可愛い毛深い動物を描いたことがない。お、結構進んでますね。頑張りたい、うん、クオリティは下げたくないけど急がなきゃいけなくて。そうだよね、時間との勝負だもんな。5時半の新幹線だからな。ムニオが寝る時間ね、うん、守りたいし、ね、ちょっと9匹の子たちのね柄が似てる。微妙に違うくらい。そうやね、微妙に茶色のねテイストも違うからそこを守りたいんだけれど、結構そこを再現するのが難しいかもしれない。あ、ね、9匹家で飼ってるから9匹描くっていいね。そう、それは描きたい。茶色が茶色でもみんな違うよね。甲子園揚げっていう唐揚げ屋さんがあってそこで唐揚げ買ってきたんだけど、マジでめっちゃラーメン屋宣伝してきた。ここは本当にできたらね、本当に流行る。はい、進捗はどうでしょう。いい感じです。出していいよ。おお、目がついてますね。かわいいね。かわいいよね。猫の目ってなんでこんな綺麗なんだろう。ちょいちょいかけてんのね。これはカツオ。あ、カツオいた。そう、カツオこうシュッ。カツオなんでそこにいんだあのね、水揚げされたのよ。チョウチョも飛んでカツオも飛んでる夢の国だよ。ムニオ何やってんの。絵を芸者さんに
電車で遊んでんのか。なんかいろいろやりたくなっちゃう。結構形になってきたな。形になってきたでしょ。いつもの私の制服はないけど、こういう方がさ、和むしね、絵もね。いいんじゃない。あ、カツオも一匹いるの忘れてた。これツナちゃんカツオ捕まえたんです。はいはいはい、ここに死んだカツオがいます。なるほど、なるほど。これだけ絵が天井の近くだったら猫が引っかいて天気食べちゃうみたいなこともないね。うん、ね、そこ大事だからね、マジで。そうだよね、やっぱいろいろね、排除しなきゃいけないよね。カツオ捕まえてぜ、カツオ食べてやろうぜ。カツオ捕まえてる。で、このカツオが1階のカツオのラーメンの出汁になります。あ、だんだん細かくなってきましたね。カツオがいる。ヨイヨの電車行っちゃった。うん、なぜかムニちゃんは神戸のジーチとバーバにいただいた恐竜のおもちゃと自前のプラレールで遊んでます。休憩するムニママ、振ってみてくれてありがとう。どう、順調？うん、今ちょっと乾くの待ってる。大丈夫。おー、ちゃんとした猫になってる。ちゃんとした猫、すごいね。色枠がつくと全然違いますね。全然違いますね。めっちゃ変わるんですよ。はいはいはい。どうですか、まだ途中経過ですよ。いや最高ですね、途中ですけど。いや、かわいい、みんな。そう、みんな可愛くね。今もね、こっからね、めっちゃ化けるからね。なんかね、よく言われる、うおーって。そう、うおーってなるからね。こっからが楽しみですね。ママ、頑張って。めちゃしゃめちゃ。はい。メガロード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 。そうそう遊んでもらってるね、ムニ。プリティメガロード。お、ちょっと言えた。お、すごい。すごい、お兄ちゃん。メガロード。メガロード。メガロード。プリティムササウルス。ムササウルスのイルカじゃないの、これは。じゃあさっきムササウルスだったよ。文句言われてる。文句言われてる。今までの進捗です。さあ、どんな感じでしょう。お、ムドリがされてますね。あ、いいね、一気になんかね、立体感が出てきたね。ムササウルス、メガロール。ムササウルス、メガロール。だいぶ華やかになったな。めちゃめちゃ可愛いな。猫好きが喜んでくれる絵だな。猫初めてですか。猫描いたの初めてです。モーニモーニモーニオ。お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと完成品を一緒に皆さんと見ていきましょう。はい、はい、せーの、じゃじゃーん。完成した。でも結構好き勝手に描いちゃった。はい、全然めちゃめちゃいい感じにできてますね。みんなカツオを受けたり、はい、食べたり、はい、今から心を渡しにしよう。すごい自由奔放でいいですね、みんな。これはキュウリじゃなくて青虫です。青虫。虫だって思ってるふりしている子もいれば、はいはい、蝶々を抜けてる子も。蝶々ですね。で、なぜかカツオが飛んでて、それを捕まえようとしている子を違う扉を開けて、部屋に入ろうとしている子と、それを見ている子と端っこでなんか捕まえてる。はい、つなぐ。はい、うちに9人いるんですけど、その子たちの柄をすべてイメージしていただいてます。本当にありがたいです。ありがとうございます、本当に。いや、素晴らしい。みんな可愛い。めちゃめちゃなんか賑やかになった。なんか全然変わります。やっぱこういうの一つあるだけで。ここでいろいろね、猫ちゃんの遊具とか置いてったらすごいそれっぽくなると思う。そうですね。いやー、いい。やっぱ絵あるだけで全然違うな。嬉しいな、本当に。あー、いやー、そう言っていただけるのがめちゃめちゃ嬉しいです。本当に感謝しかないです。いやいや、ありがとうございます。はい、この保護猫ちゃんと関わるきっかけができて、はい、すごく嬉しいです。はい、はい、でも本当にね、素晴らしい活動のね、応援ができてよかったよね、本当にね。本当にそう、このラーメン屋さんの収益は保護猫ちゃんの支援のために使われるっていうことなので、はい、非常に世の中的にも有意義な活動だと思うので、ツナマヨさんのね、フォロワーの方とか YouTube の視聴者の方は当然ね、率先してお店に来てくれるとは思うんですけども、ムニオチャンネルの視聴者の皆さんでも関西エリア出身の方って実はたくさんいるんですよ。はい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 、なんでね、そういった方々にもね、ムニママの絵を見に行くっていうのもそうですし、実際にね、まあ、人類南麺類系列のラーメン店なので美味しいので、美味しいラーメン食べていただいて、その帰りにね、可愛い保護猫ちゃんたちのカフェが2階にあるので、ぜひね、そこにも足を運んでいただければというふうに思います。本当にね、非常に素晴らしいね、活動だと思うので、ミニオンファミリーとしても応援したいなというふうに思っております。本当にありがとうございので、頑張ってください。本当にありがとうございます。はい、ありがとうございました。素敵なご縁をいただいてね、はい、嬉しいね。ありがとうございます。ありがとうございます。モーニモーニモーニオ。
来ていただいてありがとうございました。はい、とんでもないです。ありがとうございました。じゃあラーメン屋ね、はい、うまくいけばいいですけどね、はい、まあうまくいくでしょう。うん、うまくいくよ、いくよ、はい、また僕らも食べに行くんで、はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。どうもありがとうございました。貴重なご縁を、はい、バイバーイ。はい、モーニモーニモーニオ、はい、今から東京帰りますよ。ムニちゃんのアイスクリーム買ってよ、パパ。なんていうの、なんていうんですか。ありがとう。はい、食べたい。ちょっと待ってね。はい、スジャータバニラアイスクリーム。ちゃんとアイスクリームだからね、これね、美味しいんだよ。冷て冷て頑張ったからご褒美だね。食べたい人、はい、一緒に食べよう。むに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 おむにおくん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 